どこまでで無理しないでっていうところ言われてます。で、明日はもし晴れれば、全部盛り返すので、こっちの木の方だね。今、ざっくり新しい土地がこうで、今ここのテントがここですね。で、二重になってるの、この部分をこっちに持っていく作業のうちの、ここだけを今、目星をつけてます。で、このテントで言うと、撤去の部分がこのぐらいあります。全部畳みます、この辺が。で、